総員戦闘配置。バーニング作戦指示を。敵を発見した。前方に魚雷確認。敵戦艦発見。警告、戦場に火災を確認。対応完了しました。我が軍が優勢になりました。戦場に火災を確認。
対応完了しました。警告、戦場に火災を確認。対応完了しました。対応完了しました。敵戦艦撃沈。